こんにちは、カバサです。ですね、今回も853の続きをやりたいと思います。で、これに関してはまずやってみます。例えばこのフレーズ、いつもやってるやつなんですが、のパターンで、2のパターン、ってやつですね。左手固定するやつ。で、3のパターン。を、こう、つなげる感じでちょっと、プレイをすると、よりこの853の自由度が増すので、ちょっとやってみます。そこでですね、パターンを入れ、リズムパターンを入れてほしいんですね。で、手順はいつも通りで、なんですが、右手はこのシンバルになってきて、もうちょっと叩きますね。っていう感じです。わかんなければ、連絡ください。いくらでも動画上げますんで。で、まずリズムパターンから入って、1のパターン、2のパターン、3のパターンで繰り返した後にリズムパターン入れて、2のパターン、1のパターン、3のパターンで、またリズムパターンを入れて、2のパターン、3のパターン、1のパターンっていう風に、まずプレイをちょっとしてみます。で、さらに、ここからですね、リズムパターンを今まで入れてたんですが、そのリズムパターンを全部抜いて、全部その部分をつなげた感じでやってみてください。今の3つの技をぐちゃぐちゃにかき回して使っても、全然普通にこう853の形の
それ以上のものができてくると思います。で、今僕が叩く場所とか決めて勝手にやってましたが、叩く場所は基本的に自由です。だから、自分で考えたものをちょっと練習したりで、それをもう何回も何回も練習していって、既存のものと合わせて使ってみるとかっていうふうにすると、よりその853の技が増えていくと思います。僕は僕なりのものって持ってるんですが、いつか見せます。というわけで今回はどうもありがとうございました。失礼します。